もしもし、もしもし、え、もしもし、聞こえます？え、聞こえます、こちらこそ。あ、聞こえますか？え、聞こえた、あ、やったやった、聞こえます。すごく面白い声してますね。え、どちらの方がとんでもない。私、女の子なんですけど。え、すげえよ、ね、すごい可愛い声してません？あのさ、可愛いですよね。ですよね。じゃあ、真剣に告白してくれませんか？私みたいなのに、真剣に告白してくれたら、多分いいことあると思うんで、お願いします。恥ずかしい、恥ずかしい。恥ずかしい？言っちゃうかな。でも言っちゃいましょうよ。今しかないから。言っちゃいましょう。僕の妻にいてください。かっこいい、ナセさん。かっこいい。いやね、今ね、呪いが喉にかかってたの。はい、なんかね、そう、呪いがかかってたんだよ。だから、すごく気持ち悪い声が出ちゃうさ、呪いがかかってたんだよ。でもね、本当に心のこもった告白を感じたから今、呪いが解けたんだよ。おお、これは素晴らしい。いや、ナセさん、本当に私の王子様だよ。わお、僕そちらこそお姫様だよね。いや、嬉しい、ナセさん、ありがとう。いや、僕も嬉しい。はい、呪いをかかれ。呪いかかってほしいの？なんかひどい、私の王子様。あ、ごめん。あ、ごめん、ごめん、ごめん。よし、呪いを解いたぞ。いや、僕ヒーローだ。そうだよ、ナセさんはヒーローなんだよ。ありがとうございます。初めておりました。よかった。だからね、まあこれからも私をさ、助けてほしいの。うん、任せ。実はさ、20秒経ったらもう一回呪いかかっちゃうんだよ。あ、ごめん、もう、ナスさんの心の力が弱かったから、ダメみたい。よし。あ、もしもし？あ、ナスさん、ちょっと戻っちゃった。あ、ナスさん、もうちょっと心込めないと、やっぱり、呪い本当に解けなかったみたい。本気でね、お願いします。待ってるよ、ナスさん。任せろ、はい、告白だな。はい、告白お願いします。一目見たときから、お前のことに、お前のことが大好きで、大好きでたまらない。僕と一緒に人生を歩んでくれ。来た。ナスさん。よし。そんなこと言ってくれたら、ちょっと嬉しいじゃん。いや、もうそんな。いや、でもさ、ちょっとさ、今のストップを買ったから、ちょっと力弱いみたい。ちょっとやばい。なんか、真実味が欠けてた。ちょっとやばい。あ、嘘でしょ。ダメだよ、ナスさん。そんな、もう、なんかもうちょっと心込めなきゃ。セリフだけかっこよかっただけだよ、ナスさん。それはダメ。もうちょっと本気でお願いします。心を込めるんですよ。ちょっと私が今、お手本していいですか？あ、お手本どうも。じゃあちょっとお手本いきますね。しげる、お前のことがさ、好きなんだよ。だからさ、ずっとお前の隣にいてくれないかな。お前の隣にいてくれないかな。お前の隣にいてくれないかな。お前の隣ってなんだろう。なんか間違えてね、これ。ちょっと、お前の隣ってなんだよ。気持ち悪いな。はい、訂正いたします。呪いかかれ。うわあ！ってことでね、ご視聴ありがとうございました。いやあ、今回はどうだったかな。まあ、これからもいろんな動画も上げますので、よかったら、チャンネル登録、高評価、コメント、お願いいたします。また会いましょう。